こんにちは。午前中のテーマは私の家族でこっちに家族と住んでいます。私の家族は5人で両親、弟、妹がいます。父は背が低いですが親切な人です。今年は54歳です。父の仕事は農業をしています。とても大変ですが、毎日が頑張っています。母は厳しいですが、綺麗な人です。母は45歳で家事をしています。母の料理はとても美味しいです。特にガーフォティが一番美味しいです。弟は今年20歳です。弟は背が高くて元気な人です。妹は11歳です。妹はとてもかわいいです。週末家族は一緒にレストランで晩ご飯を食べに行きます。ご飯の時間で仕事、勉強について楽しくおしゃべりしています。食べてから私たちは公園に散歩します。それから家へ帰ります。最後まで聞いていただいてありがとうございました。